ます。よろしくお願いします。私に与えられた課題は、日本の古典の俳句についてということですけれども、俳句の元になったとも言われる和歌、特に短歌ですね、こちらのことをとの関連の中でお話をさせていただきたいと思います。まず最初に、話題に挙げたい、和歌があります。桜狩り雨は降りきぬ、同じくはぬるとも花の影に宿らん。桜狩り雨は降りきぬ、同じくはぬるとも花の影に宿らん。この和歌については作者が誰であるのか、作者がわからないというふうにしている、書物もあるのですが、千住章という、中世に書かれた説話文学の中では、藤原実方がこの歌を詠んだとこうされています。桜狩りお花見に行きました。雨は降りきぬ、雨が降ってきてしまった。同じくはというのは仮定条件を表します。同じことならば、ぬるとも花の影に宿らん。濡れたとしても花の陰で、雨宿りをしよう。そうしないと花見にならないじゃないか。ということで、彼は本当に桜の木のもとに行って一日雨に濡れながら花見をしていたわけです。そのエピソードに対して、その場に居合わせた、日本の天皇家あるいはそれに近い人たちは非常に実方のことを称賛した。どうしてかというと、和歌で読んだ、自分の和歌で読んだその事柄を自分自身で実行した。雨に濡れたとしても和歌で読んだ内容を自分自身で実行したということで喝采を浴びたわけです。ところがその中で一人、実方のことを批判した人物がおりまして、藤原康勢という人物です。彼は実方の行動についてどう言ったかというと、和歌は素晴らしい、和歌は非常にナイスである。ところが実方はおこなり、実方はおこなりっていうのは、実方はバカだなと、そんな雨に濡れてまで花見をすることはない、実際の和歌の作品の内容と自分の行動というのが必ずしも一致する必要はないわけだから、わざわざそんなバカな真似をする必要はないと、こういうふうに言ったわけです。このことがきっかけになって、実方はどうやら康勢のことを恨みに思い、そして、もっと後になっての話ですけれども、実方は、康勢を、天皇の前でぶん殴ってしまった。そのせいで実方は、辺境と言われていた東北に流されるという、そういうエピソードがついてきます。で、今ここで、実方の行動云々が問題にしたいと、実方の行動云々を問題にしたいというのは、日本の古典の和歌の中で行われる題詠という歌の作り方です。題詠というのは、あらかじめ主催者が題を出して、その題に従って和歌を読むというスタイルの作り方です。特に歌合わせというイベントが平安時代から鎌倉時代初期にかけて多数行われました。歌合わせというのは歌の優劣を競う、そういうゲーム的な要素が入ったスタイルの歌会であります。そうすると一つの勝ち負けを決めなければなりませんから、和歌その際にはルールがあって、グループは2つに分けられます。右肩と左肩、その2つのグループから1人ずつ歌人が出てきて、そこで、マッチング、戦いが行われるわけですが、ゲームが行われるわけですけれども、その2人に対して同じ題を出して、その題をいかに読んだかということで勝ち負けを決める、そういう和歌の作り方がしばしば行われました。そうすると、例えば恋に関わる題が出されたとしてもですね、中にはその歌を読もうとするときにうまくいかないこともあるかもしれません。例えば私は今ここで恋という題を出されたときに、困ったな
は彼女いない歴20年なんだけども、そういうこともあり得るわけですね。まして僧侶、仏教のお坊さんは、恋などしてはなりません。ところが、歌人としてその場に居合わせた僧侶たちに恋に関わる題が出されたとしたら、仏教の戒律で僧侶は恋をしてはいけないはずなんですけれども、恋をしている人の気分になって歌を詠む、このような歌の読み方がしばしば行われたわけです。そうすると、実はその題詠という和歌のスタイルの中では、フィクションが詩に発展する可能性が含まれていて、作者自身ではない自分になって読む、人になり変わって読む、誰か違う人の立場に立って読む、演技をして読むというような和歌の読み方が生まれてきました。そうすると、題詠で作られた和歌だということになると、その和歌の中の私自身というのが、実際の作者は私ではなくて、ある空想の人物私になって和歌を読んでいるという形が出てきます。そうするとだんだんその、空想性の楽しみというのは一方であるわけですけれども、その一方でだんだんとリアリティが薄れてくるというような問題も出てきます。古典の和歌の世界の中で今一番人気のある歌人といえば西行法師だろうと思いますが、俳句の季語の中で西行記、西行の命日を、記を集する西行記という季語がありますが、この西行記の季語はたくさんの俳人たちによって読まれておりますので、おそらく俳人たちは西行のことを非常に守護する気持ちが強いのだろうと思いますけれども、西行がどうしてこんなに今の人たちに人気があるのかというと、おそらくは西行は先ほど申し上げた題詠とは少し違って、西行自身は、自分自身のことを自分の一人称で読んでいく歌をたくさん残しているからです。最も典型的なのはページ27ページで最後に紹介している「願わくは花の下にて春しなんその如月の餅つきの頃」。願うことならば桜の花の下で春に私は死にたい。それもその如月、その春の2月の餅つき満月の頃ということは2月15日に死にたいと言ったわけです。2月15日というのは春の満月であると同時に釈迦が亡くなった日でもあります。西行は仏教の信仰と桜やあるいは月に対する憧れとそれを合わせた最も亡くなりたい日付は2月15日であると、おそらくこの歌は彼が20代に読んだのではないかと言われているんですけれども、実際に70、70を過ぎて西行は惜しかった2月16日に、1日違いですが2月16日に亡くなっている。そのことは当時の歌人たちに大変衝撃を与えたことです。したがって西行の和歌の人気の秘訣はおそらくここに集約されると思うのですが、彼自身の実人生と、そして、もう一つ彼の和歌とが一体化していた、そういうところが西行の人気のあるところだろうと思いますが、先ほどの実方と法然の話に戻して考えれば、実方は、雨に濡れるという、一見愚かな行為をしながらも自分の和歌の責任を取って雨に濡れながら花見をするという彼なりの風流を貫いたのだろうと思います。ここから俳諧について少し展開したいと思います。今西行の名前が出ましたが、西行を慕っていた人物の一人として、私たちは松尾芭蕉の名前を挙げることができます。松尾芭蕉は、奥の細道の旅に出た、この奥の細道は彼の作品の最も、頂点をなすものであろうかと思いますけれども、その中で、彼がたどったルートというのは、西行がたどったルートに近いものがあって、西行を憧れて
彼は奥の細道の旅に出たと言っても過言ではないと思います。ちょっとこれは話が外れるのですが、先ほど紹介した千住章という説話作品で、鎌倉時代に作られたものでありますけれども、これは西行が語り聞かせたものを書いたんだというふうに長らく信じられておりました。作品の中にわざわざ「我は西行と何申す」私は西行と申しますという断りまで書いていたんですけれども、実は西行が書いたのではないということが分かりました。どうしてかというと、西行が亡くなった後に別人がこの作った歌がこの千住章の中に数首含まれているということは、物理的に西行が書いたのではないということが証明された。これが実は明治時代になってから19世紀に入ってからなんですね。そうするとおよそ600年もの間、ずっとこの千住章の作者は読者たちを、ある意味では騙し続けてきて、西行になりきって西行らしい話をたくさん残している。で、私たちはその情報を知っていますから、千住章に出てくるエピソードが全て西行の真実だとは、信じがたいのではあるんですが、芭蕉の時代にはまだこれが西行が、書いたものだと信じられていたわけです。千住章が、版本になったのか、千住章が、木で彫り込んだ今の版画のような形式で印刷されたのは、その時にはその、版本になった翌年に、芭蕉は江戸にやってきております。したがって、江戸にやってきた西行が、比較的容易にですね、千住章を読む環境にあっただろうと考えられます。そうすると、芭蕉が憧れていた西行の在り方というのは、千住章に出ている西行、かっこつき西行、西行らしき西行、これに憧れていたんだろうと思います。その中で、一つよく言われる、西行の歌と、芭蕉の句との関係ですけれども、西行にはこういう歌がありました。年たけてまた来ゆべしと思いきや、命なりけりさよの中山。さよの中山というのは東海道にある、関所の難所の一つであります。私も一度行ったことがありますけれども、険しい山道であります。西行は2度ほど、西日本から東北の方に旅をしているのですが、この西の中山を2回通っているわけです。年齢を重ねてから再び越えることができるとは、私は思いもよらなかった。まさに私の命そのものであるよ、西の中山という歌を残しています。で、この西の中山をやはり芭蕉が越えた時に、その時に読んだ句とされるのが「命なりわずかの傘の下涼み」。暑い時です。傘をかぶっているわけですけれども、傘のほんの、日陰になっているところだけで涼んで、もう猛暑の中で、山を越えているわけです。私の命はほんの傘の下のところのちょっとしたスペース、その中にある、影の部分だけが私の涼しさになって私の命を支えてくれているのだと、こう読んでいるわけですが、当然これは、西行の命なりけり、西の中山の命なりけりをもじって命なりと、同じような表現を使ったところで、読者に対して西行の歌を思い出すことを求めていると言えると思います。これは和歌の世界では本歌取りなどと呼ばれる手法ですけれども、芭蕉はさらにですね、笠ということで今関連づけて言いますと、やはり奥の細道の中で笠島というところに出かけました。で、どうして笠島に行ったのかというとですね、この笠島には先ほど紹介した実方のお墓があると伝えられているわけです。先ほど紹介した実方はバカだと言われてしまった、その皇勢のことを恨みに思ったのでしょう。宮中で乱暴狼藉を働いて、その責任を取るかのようにですね、天皇から左遷を言い渡されます。お前は、和歌を作ってるそうだな。はい、さようですが。東北地方の歌枕を見たことがないか、あるのか。東北地方の歌枕というのは和歌で読まれることの多い名所です。それを
確かに見ております。行ってみてこいと言われて、体よく左遷されてしまったわけですね。でそして、実方は、都に帰ることなくその地で亡くなったと言われています。一説によると実方のお墓と伝えられている箇所は5箇所あるいは6箇所、そういうふうにですね、後世の人々は実方を伝説化した面もあろうと思うんですけれども、実方のお墓がこの笠島の近くにありました。ですので、実方に対する思いもあって笠島にやってきた芭蕉は、その実方の墓を、訪ねたいと思ったのですけれども、どうやら五月雨、梅雨の雨のためにですね、道がぬかるんで、出かけることがかなわなかったわけです。そこで彼が奥の細道の中で芭蕉が読んだのが「笠島はいずこさつきのぬかり道」「笠島はどこだ、五月雨の梅雨時の道がぬかっているところに私は来てしまったが笠島の場所がわからない」すなわち実方の、お墓の場所もわからない、こう読んでるわけです。でこの時にですね、笠島に対して「さつきのぬかり道」という言葉を寄せたわけですけれども、さつきというと旧暦の5月、今の6月で日本では梅雨の時期になります。さつきの雨と書いてさみだれという意味です。そうするとさみだれ、雨が激しく降っている梅雨時の雨、さみだれと実は傘という言葉は近い言葉になります。これを日本語では縁語と言って、言うならばファミリーな言葉、ファミリーの言葉だと言われているんですけれども、その縁語というものを持ってきて「さつきのぬかり道」という句を寄せました。この縁語表現というのは和歌ではしばしば使われていたものでありますけれども、具体的な意味を持たないことが大半であるので、したがって和歌の世界の中ではもう古びた手法としてだんだん見向きもされなくなっていくのですけれども、ところがここで芭蕉は和歌の古典的な手法である縁語を用いてさみだれと傘との関係性の中で彼は自分の句を詠んだわけです。つまり空想的な手法ともいえる縁語という古典の和歌の手法を現実の世界の彼が作者芭蕉が感じていた雨と持ってくることによって実方に対する憧れという心情に加えて自分が雨の中にいるという現実というものを読んだ。そしてその現実はどこにあるかというと彼自身の生きる人生の時間の中にあるわけです。この古典の和歌から俳諧にさらにその後俳句に発展していく、そういう近代化の歴史を振り返った時に芭蕉はすでにしてですね、自分自身の実体験というものを古典的な手法を用いながらも、自らの人生の一角で一場面であったさみだれを、自分の句の中に戻していった。すなわち近代の俳句に転換していくそのきっかけというものがすでにして芭蕉の俳諧の中にあったのではないか、そういうことを指摘できるのではないかと思う次第です。ご清聴ありがとうございました。Thank you very much. And we're just a little behind the schedule, so let's go to the next speech. Speech 10.